電車が走ってるよ。まあキャタピラーだけじゃないですよね、当然。はい、まともでございます。今日は11月の17日か。もう11月も半ば過ぎというところで、千葉の紅葉どんな具合かなというのを確認しながら、合わせてね、ちょっと台風以降こっち来てなかったんで、いろんなね、道路状況、路面状況、景色どうなってるか、ね、確認してみたいというふうに思っております。なんか紅葉してるな。いつもこんな早い時期にしてないのにな。ここはまずね、私の好きなお散歩コースの入り口にもなるね、くねくねした道ですね。ここは意外と楽しめる。まあこの辺もともとそんな影響のないね道かな、ね、台風とかね。ほら、ほんとね、楽しめるよね。やっぱり車走ってないね。ここはほんとはい、続いてはいつもの展望台というかね、見晴らしのいい場所ですね。到着。相変わらずいい感じですね。よいしょ。どうですか。いやー、ほんと天気いいな。走ってると若干ね、寒さというかね、感じますが、止まるとこの日差しでね、ポカポカしてきますね。さあ、ここからは、ね、山ではないですけどね、ワインディングの続く道です。上り下りはないですよ。全然喋らず、まあね、喋らないで走りを楽しんでます。
いいでしょ。県道88号線、仲間内でもねお気に入りのコースと言われております。結構ねいい感じでね、こういうカーブが続くんですよ。なんかこの辺いい感じですね。景色ね、色合いが。結構谷の方っていうか下の方見ると木が折れてる。いい感じですね。県道ね88号走った後は、ある意味 U ターンする感じで、今度は182号、別名もみじロードって言うんですね。もみじロード、この時期どうなんでしょう。もう遅いかな。でもそんなことない。去年川に降りたな、そういえばな、思い出した。川、結構いい感じで。どうでしょうね。はい、です。もみじロード。ちょっとなんだろうな、路面に砂が浮いてる感じ。ここはね、結構バイク走ってる道なんで、この時間帯だと対向してくるバイクの方が多いはずですね。私のように、戻る感じは少ない。赤いね。去年降りたのはこれじゃねえな。この先だ。ここかな。ここだったような気がするな。全然です。そうだよね。全然ですね。なんちゃらの地蔵堂の滝、中も染まってない。あららららら、もともと住んでなかったところなんだろう。
染まってないね。まだ先なんだね。県道182号線も終了ですね。まあ前にはね、動画で言ったかもしれない。この正面のね、山の上、あれがね、いつもの展望台、今日も展望台登ってますけどね、あそこなんですね。ぐるっと一周してきた感じです。はい、ということで、千葉の山の中、走ってきました。紅葉の状態、路面の状態、路面というか道路状況ですね。まあ映像で見た感じでした。まあこれからね、どんどん寒くはなりますが、私は元気よくバイクに乗り続けますよ。それではまた次回。バイバイ。箱スカ。このテールの形からすると46年以前、GTR